していただきます石松バンド with リトルピュアニストの皆様です。拍手をお願いします。では本日のためにいろいろと準備してくださっていますので、早速ではございますが始めさせていただきます。では石松バンド with リトルピュアニストの皆様、よろしくお願いいたします。Thank you.
一緒にみんなと何かして遊びませんか？じゃあ曲当てクイズなんてどう？いいねいいねいいね。じゃあ、私たちが更新して入ってきた時のあの曲で練習してみましょうかね。この曲なんだって言ったら曲が始まります。よーく聞いてね。やってみるよ。この曲なんだ。みんな分かったかな？じゃあ一緒に言ってみましょう。はーい。正解。ご近所さんでした。で今の練習ね。それでは本番に行きますよ。曲当てクイズ第1問、チャラン。この曲なんだ。いいお耳でよく聞いててね。では
いきますよ、この曲なんだ。煉獄杏寿郎の曲で、炎。
ね、ありがとう。すごくね、友作り幼稚園の、みんなはお行儀がいいね、すごい素晴らしいね。で、とってもいいお耳で聞いてくれて、すごい素敵なお山座りでね、やってくれてます、ね、ちょっとね、とっても楽しかったんだけれども、一応ね、これが、曲当てクイズのね、最後のね、曲にしようかななんて思っております。じゃあ、いいですかね。ちょっとね、みんなゼーゼーしてるし、深呼吸の時間を取るようにというね、ピアノからの指示が出ましたので、少しね、深呼吸させていただきまして、ね、もうエビ、カニって私、こうやってやってただけなんですけど、ハーハーになっちゃう。そうなんですよ。階段は大丈夫ですか、毎朝。幼稚園上がってくる階段。いやいやいや、みんな若いから。あ、そうか、若いから元気。やっぱりね、自分たちで一緒にしちゃダメだよね。ほら、おじいちゃん、おばあちゃん世代になっちゃってるから、ちょっとね、それを頑張ってますんでね、皆さん頑張りましょうね。あんまり年齢のことあれなのかもしれないですけどね。まもなく、古希にね、迎えられる。古希って何だろう、あれそうか。70歳の古希。還暦、親父バンドの皆さんね。そうなんですね。還暦で、古希で、古希で。そう、みんなね、60歳以上なんですね、後ろの3人はね。年なんですね、今年たまたま、すごい頑張ってるよね、うん、頑張ってる、うん、私たちもね、はい、呼吸整えて、はい、頑張りたいと思います、はい、では、曲当てクイズいきますよ。曲当てクイズ第3問、チャラン、この曲なんだ。
などの子供と一緒に盛り上がろうレッツタマフェスは終わりです。ありがとうございました。ありがとうございました。いいかな？何がいいかな？例のあれにしますかね。じゃあ最後のねこの曲もクイズにしちゃいます。ではこの曲なんだ。So
私は近くにいる職員にお渡
決まってるんだ。すごい。ああ、まあ役員さん本当にありがとうございます。毎日家事と育児お疲れ様です。今日も朝から忙しかったでしょ。子育ては人類最大のボランティアっていうことはご存知ですか。本当にお疲れ様です。そしてありがとうございます。その強い味方が、タマスク幼稚園の先生ですね。私たちも皆さんと同じようにタマスク幼稚園の先生には大変お世話になりました。今日も心よく、まあ昨日からですね、心よく迎えてくださって本当に感謝です。日々の疲れ忙しさから今少し音楽で一時自分を解放していただけたらと思います。2曲ほどお耳を拝借します。まずは映画アラジンからア・オールニューワールド。
メンバー紹介